あに行ったんだよということでですね、もう本当にね、限界なんですよ、私。本当に。なんでかというと、おいしいやしゃ。おいしいつまみを作ってしまうから、お酒を飲んでしまうんですよね。今日の締めとして、締めに鍋。なんでかっていうと、なんでだろうね。ただの鍋じゃないですよ。ウーロン茶鍋なんですね。鍋はね、やっぱりウーロン茶ですよ、皆さん。ということでね、おいしいおいしい鍋を作っていきます。リュウジのバズレシピ。はい、材料紹介です。まず豚バラです。 200g 白菜です。これね、いや1/4 200g ぐらい、ぶなしめ 100g ぐらい、にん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 がね、これ1杯です。よろしくお願いします。ウーロン茶です。ウーロン茶、これペットボトルでもいいですし、沸かしたのでもいいです。今回は絶対ペットボトルでやってもらいます。ここ食べれるんですけどね。こちらはザックザックと切っていきます。大体 200g ぐらい、どんどん鍋に入れていきます。いや、300ぐらいあるかもしれないですね。いっちゃい。ぶなしめじはね、200g ぐらいあるので、ね、半分に割って半分だけ使いましょう。これプロとしたザックほぐして、なすればなる、大丈夫。白菜はいくらでも食べれるから、これね、もうちぎっちゃう、してのせちゃう。結構長い豚バラだから、ね、3等分ぐらいしましょうね。こうやってね、今日の撮影荒れてんね、俺。違い保険ということで、なんかちょっとおかしくないこれ。挙動が、ウーロン茶入るかなこれ。これね、ニンニク切ってね、むくじゃないですか。これするでしょ、こうやってするしてスリスリしたのを、これウーロン茶ドボーン、今からちゃんとウーロン茶入るんですよ、これね。最初にウーロン茶入れとけっていう話なんですよね。奥底まで入っていくのである。白菜がね、多分 300g はあったね。本当は 200g なの。ちょっとね、味薄いかもしれないから、白だしは気持ちね。じゃあ大さじ2なんですけども、本当は大さじ2なんですけども、ちょっとね、多めに入れておきます。マナゴ1/4入れていきます。これで煮ていきます。まあ蓋閉まんないけど、これで15分中火ぐらいで煮て、はい、これで完成です。はい、それではですね、どんな感じになってるんでしょうか。はい、もうね、つゆがね、ダックダクですよね。青ネギちゃんです。パラパラパラ。はい、最後にこれウーロン茶入ってて臭み消えてるんです。これ黒胡椒、これね、この鍋のポイントなんで、削ってんのがなければ粗挽きでも大丈夫なんですけども、これ軽たい、はい、こちらで皆さんの想像の5万倍うまいウーロン茶鍋完成でございます。それではできましたので、やっとできました。いい香りがもう全部このビコックスビコックス、いただきたいと思います。いただきます。ウーロン茶鍋には皆さんウーロンハイですよね。融合召喚します。ウーロンハイいただきます。ぬるい、なんやんけ。キンキンに冷やしたウーロン茶だったらよかった。いただきます。うまっ、なんやこれ、うまっ。元レシピより白菜が多いから、ちょっとね、塩足してもいいですね。これはもう好みでいいです。はい、おつゆもいいですか。ウーロン茶がやっぱ効いてますね。香りがすごくいいですね。ウーロン入って合うね、これね、ほんとうまい。豚バラの油だけなんでね、僕の他の鍋よりもヘルシー。スープがうまい、進んじゃう。うわー、柚子胡椒です。口につけていただいて、これは効きますよ。
あ、うん、寄せ鍋食うんだったらこれですね。ということで、来たチャンス。ちょも食べるか。新スタッフのチョモランマくんです。柚子胡椒、柚子胡椒食べてみてください。ありがとうございます。はい、いきます。まあそのまま召し上がって、うん、豚バラの旨味も出つつ、うん、結構さっぱり、柚子胡椒めちゃめちゃ合う。柚子胡椒ほぼ必須。あとは煮詰まり具合によってね、塩分量って加減されてくるんで、あのそういうところはね、あの自分のこうさじ加減で塩決め、あの塩で味決まりますよ、これは。まあ普通です。レビューがうまい順がもううまいランキングが決定されてる。普通が一番まあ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 いける。普通普通。チョモランマンはタックンっていう人がいるんだけど、あなたもダメ出しばっかり。ありがとうございます。はい。当時で美味しいと思ってくれてるということで、この鍋これだけじゃないんです。締めの雑炊。僕は本当に美味しい雑炊を作ると皆さんご無念伝授しますんで、食べますみんな。ほとんどなくなりました。具が手頃のザル、ここにご飯入れるんですよ。ご飯、皆さん雑炊作る時って結構この炊いただけのご飯をこのままドボンで入れる方いらっしゃいますよ。これって実は雑炊にならないんですよ。なんでかっていうと、このご飯の周りでんぷんが取れてないからなんですよ。雑炊ってもうちょっとさらっと食べるもんなんですね。一回水で洗います。水でさらっと流すんですよ。これがうまい雑炊の作り方。余計なでんぷんが取れてさらっとしたね、美味しい上品な雑炊に仕上がりますんで、冷たいです。水気よく切ってあげて、そしたらここにドボンするんですね。 200g のね、これが雑炊なんですよ皆さん。これで沸かしていきます。で、最初はご飯が冷たいんで、ブクブクなってないん でその間にですね、お米を出します。卵、今お米って言ったか。お米、お米、ね、洗いも増やしたくないので、砂糖のご飯と呼びで溶いていきます。砂糖のご飯の余裕溶けますか。沸かしてありますんで、ご飯を入れてからブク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 ね、なっていきます。卵とろっとね、こう一口をね、こう垂らしていきます。はい、こんな感じで、ういうい、火を緩めます。弱火ぐらいでいいですよ。ちょっと蓋をします。ちょっと蓋をして蒸すと、ほらこんな感じでね、あ、卵固まってくるんですよ。こうやって今回ご飯が入ってるんで、ちょっとね塩味が足りないので、塩だけ振ります。ネギをガーッと散らしてもらって、イリのごまちゃんですね。イリのごまちゃんね、ごまちゃんはね、こうやってひねりながら入れていただくと結構香りが出て美味しいですよ。ウーロン茶鍋ソースです。これが美味しいんです。はい、じゃあですね、締め、今日の締めでございます。もうこれはもうこれ以上やるんでね、もう締めになっちゃう。もうこれがやりたいがために鍋をやってると言っても過言ではありません。いただきますよ。鍋屋やろ、完璧な味だもん。うますぎる、もたれないんだよこの鍋ね。あっさりと食べられるこれ。あ、これはうまいよ達也くん。達也くん、さっきひどいこと言ったんで、ぜひ食べてみてください。これ、いただきます。はい、おお、どうですか香りは。ウーロン茶の香りが、ちょっといただきます。はい。うん、うん、めっちゃ美味しい。香りもやっぱりウーロン茶の香りがして。そうですね、ウーロン茶入ってますからね。そう、正解ですよね。はい、一応サグリス。めっちゃ美味しいです。めっちゃ美味しい、めっちゃ美味しくて、ウーロン茶の香りがして、あと一言、あとご飯がいい具合の状態。ありがとうございました。ということで、最高に美味しい鍋ですので、ぜひ皆さん試してみてください。はい。いや、たっちゃんが一番美味しいよ。たっちゃん美味しい。一番美味しいよ。たっちゃんめっちゃ美味しい。全然。いやいや、もういいんだ。いや、伸びしろがあるから。